皆さんこんにちは。私たち、東京演劇女子のなぎです。ゆいです。しおんです。イエーイ、このメンバー初めて省かれてる私、98年組じゃん。おイエーイオーババ一つーオーバー本日の企画は今、何食べたいかゲームイエーイって何？一応、アイドルです。かわいいかわいい。はい、どんなゲームですか？はい、これは、ルール1。はい。今何食べたいか聞く。ルール2。食べたいものを言う。ルール3。その効果音を言う。ルール4。何食べたいか聞き返す。以上でございます。ほう。ほう。伝われ。ちょっとわかんないからさ、二人ちょっとやってみて。あそうだねやった方がそんなできなくないですかだって。そうだね。やった方が早い。できるかな？見てるわ、一緒に。じゃあ、こっから例、スタート。今何食べたい？ハンバーグ。バグ、美味しい今何食べたい？かき氷シャキシャキ、美味しい。ママスカイペースやないかい。っこれな。上手。ていうゲーム、わかった？理解した。これは、効果音は、なんか自分が思ったやつでいいの？あ、そ何でもいいの？う。例えばもう効果音つけらんないな、みたいなやつでも、もう、イメージと想像の効果音をお付けください。それ正解とかはないってことだよね。ない。なるほどね。そう、これ何が負けかっていうと、うん詰まったり、うん噛んだり、笑って言えなくなっちゃったりしたら、うん負け。なるほど。わかった。いや、有利だよ。ゲラのなぎさんがいるから。そうだよ。全部でも言えばいい。笑ってても言えれば OK だから。そうだね。かませようぜ。話しましょう。なんで多分。いや、98年組。イエーイ。 97で惜しい。それでは、やっていきましょう。ぴょっわかんない。はい、こっちゆいかめです。観戦しまーす。塩カメでーす。なぎかめでーす。はい。では、今回は総当たりで全員が全員と対決していきたいと思います。最初、左の方、なぎー左の方。左コーナーって言えよ。左コーナー、なぎここにゆいがいるのバレます。はーい。ー右コーナー、しおーんはーい。果たしてどっちが勝つのでしょうか？皆さんの予想はいかに？頑張るぞ。 1ゲーム。どっちからやるの？これじゃあ、下に先攻後攻。最初はグー、じゃんけんぽい。あいこでしょ。あいこでしょ。こでしょ。しかった。第1回、何食べたいかゲーム。やーい、スタート。今何食べたい？パスタ？チュルンチュルンおいしい。今何食べたい？あれ？シオンが聞くで合ってます。シオン聞くで合ってる？合ってる。あれ？あ、違う。丸くん違うわ。ナギだ。だよね。ナギだ。シオンが最初に聞いたから次ナギだ。あ、そういうことか。ね、はい、ブー。もう一回もう一回だって初めてだもん。そうだよね。ずるいな、それ。初めてなんだけど。初めてだけど。さっき言ったれよって思う。あ、そういうこと。もう一回、今のノーカオッケー。もう一回行くで美味しい言った人は何も喋っちゃいけないってことね、次ね。オッケー、理解した。ー。オッケーオッケ今何食べたー。い？パスタ？チュルンチュルン美味しい。今何食べたい？かき氷。シャキシャキ美味しい。今何食べたい？スパゲティ。チュルンチュルン美味しい。あ、言わなくなったよ。今何食べいちご。たい？パクパク美味しい。今何食べたい？ねえ、負けじゃない。これうちら弱すぎるわ。どうですか？ナギ。ゆいさん。負け。やば。イエーイ。どんぐりの背比べすぎてどうしましょう。勝利。最初負けてるんだけどね、チャーが。
だってルールちょっとよくわかってなかった。そうだね。じゃあ私が負けということで終わりでーす。ゆいでーす。シオンでー98年組対決でーす。絶対勝つ。す。よかっバチバチでございます。勝ってやるぞ。じゃあ、先攻後攻。じゃんけんね。最初はグー、じゃんけんぽい。先に聞きまーす。かしこまりました。いきます。いきまーす。第2回戦目、よーい。今何食べたい？キウイ。チョキンチョキン、おいしい。今何食べたい？ご飯。もぐ、おいしい。今何食べたい？アボカジョリンジョリン、おいしい。ド。今何食べたい？お味噌汁。ずるずるおいしい。今何食べたい？アイじゃあ、おいしい。ストップ。審議入ります。言ったじゃん。それはどうなんだろう。なんジャキンジかャ、キンみたいなのはどうなんだろう。なんか、ここに来て、ジャジジュジェジョしか頭の中にボキャブラリーがなくなりました。台本絶対映してるんだけど。だってさ、アイスって言ったら、ジョー、おいしいって言ったよね、今ね。出てこないんだって。僕のジャキンみたいな、どこ見てんのかなみたいなさ。やばい。セーフでしょ。じゃあこのまま続行しますよ。よし。どこまで言ったっけだって、おいしいって言った後は、言わないよ。うん言わないんだね。言わないよ。わかんなくなってくる。それな。いや、仕切り直しまして。今何食べたい？切り干し大根。ジョギン。今何食べたい？アボカド。ゴリンゴリン。おいしい。今何食べたい？お味噌汁。ずる、おいしい。今何食べたい？かき氷。チャキンチャキン。今何食べたい？サラサキサキ。おいしい。ダ。何食べたい？ジャージャー麺。じゃらんじゃらん。今何食べたい？ご飯の汁。無理。ずる、おいしい。今何食べたい？アイス。超論だろ。今何食べたい？羊の毛。もふおいしい。何食べたい？今何食べたい？ナス。夏おいしい。待って。これ、続行していいんですかね？あとゆいちゃん危ういですよね。ゆいちゃん。途中なんか変なの入ってきましたけど。でも羊の毛はね結構イコールになってたからいいと思うんだけど、ご飯の汁って何ですか？いや、スカイピースさんの面白すぎるネタしか出てこなくなりました。まさかの意図的に言ってました。じゃあもうこれは投げ審議でどっちが勝ちか。違うの勝ち。いやこれはね途中ゆいちゃんがね変された。面白いでしょ？面白いから。編集中やばそうだね。やばい。やば絶対やばいよね。やばい大爆笑してる。よし、じゃあ次は負け VS 負けということで。さっきの得意。ナギとユイでーす。あはい。次はナギ VS ユイでございます。なぎでーす。カメラが変わってもゆいでーす。いやー次はねどんな感じになるんでしょうか。楽しみですね。いや、デコボココンビなので。あそうじゃん。そうじゃん。負けんぞちょっと見るの楽しみだ。もはや負けてるんだけどな、二人とも。間違いない。じゃあこういうの弱いわ。いくよ。はけおい。はっけろおい。あ、そうだ。じゃんけんしてない。最初はグー、じゃんけんぽい。弱っ。先に聞きます。今何食べたい？キュウリ。チャキンチャキン、おいしい。今何食べたい？切り干し大根。シャキンシャキンおいしい。今何食べたい？サラダ。すごくこく、おいしい。今ね。ちょろんちょろん、おいしい。今何食べたい？アボカド。ジャクジャクおいしい。今何食べたい？お味噌汁。
ちょろちょろおいしい。今何食べたい？ラザニジャクジャクおいしい。ア。今何食べたい？麻婆豆腐。ポコンポコンおいしい。今何食べたい？きゅうりの浅漬け。ショキショキおいしい。今何食べたい？ご飯の汁。ごぼごぼおいしい。今、はいべー。今って言ったもんね。芋って言ったの。それも違うし。やばい。いや、これとっさに出ちゃうわ。めっちゃおもろい。めっちゃおもろい。なんかゆいがずっと飲み物系の時にちょろんちょろんする。ちょろんちょろんって何ですか？何ですか？チョロンは、なんか、一口がいつもちっちゃいから飲み物飲むときに、ゆいならではの効果音です。なるほど。なるほど。納得してくれたの？じゃあ3人に戻ります？はい。はい、戻りましょう。戻ってきましたー。はい。ということで、今回のゲームの勝者は誰なんでしょうかね？はい。シオンの勝ちでー第1回王者。これからね、シリーズ化して打倒シオンを目指していきたいと思います。やい回るぞ。他のメンバーでもやってほしいね、これね。確かに。うん。他のメンバーのもぜひみんな見てください。ぜひ、ということで、この動画がいいと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録、コメントお願いしまお待ちしてまーす。以上、私たち、東京演劇女子のなぎと、す。ゆいと、シオンでしたバイバーイ。はい、ということでね、今回は、デコボコちゃんズプラスシオンということで、デコボコフレンズがお送りいたしました。この写真、みんなバカみたいに笑っててウケるよね。次の東京演劇女子のライブは10月10日、秋葉原ゼストさんでお送りいたします。よかったらぜひ来てください。じゃ、また。短くないこの動画。めっちゃ短いと思う。